皆さんこんにちは、ラブリです。今私は車に乗ります。その後私は駅がいます。私と友達はタパビニュからワドルペまでへ行きます。今晩私と友達はボニパショグローバルシティへ行きます。それから私と友達は午後11時から午前2時までローラースケート、スクーターします。私と友達はミルクティーショップでタピオカ抹茶ティーを飲みます。それが今日のすべてです。皆さんこんにちは、ラブリです。私の人生の2日の Day 2です。私はバスのターミナルがいます。私は並びのティケットを買います。今日は28日でのパンパンガへ行きます。今バスに乗ります。到着までに渋滞を受けめて3時間にかかん滞在します。私は友達にプレイグラウンドで話と遊びます。そして私は友達に午後6時から午後8時まで泳ぎます。晩ご飯はテーブルにコーヒージェリーとブチとディディスとシニガンです。皆さんおはようございます。ラボリです。私は8時頃起きます。私は顔を洗います。朝ごはんのフライドライスのシニガンを作ります。いただきます。私は食べます。その後は片付けをして皿を洗います。私と友達は歌います。せっかくIKEAに泊まってので、家の中にあるものを日本語で紹介と思います。それはゴミ袋です。これは窓です。これはカーテンです。これは冷蔵庫です。これはスプーンです。これはスリッパです。これはサンダル。これは靴。これは扇風機です。皆さんこんにちは、ラブリです。今日は3月30日です。私の2人の友達を紹介しましょう。お名前は何ですか？いらっしゃいませ。こんにちは、ジョアナです。ありがとうございます。ありがとう。お名前は何ですか？こんにちは、みんな。私はハナです。ありがとうございます。私たちはホラー映画を見ています。私たちはジップニーに乗ります。その後はまたの三輪車に乗ります。私たちは散歩します。私は友達にコピーの抹茶ティーを買います。私たちは C6 のシーサイドで話をします。ここはタギグシティの C6 がいます。私と友達はマンイナサルのトレニコを買います。それが今日のすべてです。おやすみなさい、皆さん。皆さんおはようございます。ラボリです。今日は3月31日、最後の規則日です。私たちはバスに乗ります。私はマカティシティへ帰ります。私たちは運動します。その後、私は勉強します。そして最後に私は教会へ行きます。それが今日のすべてです。